南方向です。サイクルシティちゃう。旅じゃんなんねえかな。こいつらがドラゴンボールなんだったら。いいぞ、これか。いいぞ。本当だ。右側だと。あ、68だよ。68。あ、じゃあもっと奥だ。手すりのそこだ。そこだ。じゃあそこ。
すごい広い。はい、どうぞ。はい、手羽。この辺のようかな。結構かっつりした。オルナ入んないんじゃないこれ。これいる？これいらないですか。これなの。どうだよあれ。一番早くお座りができた人、お座り。アンニも最初からずっと座ってるよ。うるせえなって俺座ってっから。はい、3位ここ。3位が一番少ないです。ゆっくり焼いといてやからこっちから来て。豚がいい。豚もうちょっとあげようかじゃあこっち。うまっ。
すげえ焼けてるそっちの方が焼けがいいんだ、あー感動する味。軽いなお前の感動。お姉さん早く芋3本でしょ。これうまそうだね。このイカ初めてあんま見ないね。ね。お城で助けられごっこ。無理、却下。ひどい。鬼、叶えてくれなきゃ学校行かないから。勝手に代弁する俺移動の手配は頼んだからな。今日行くつもりか。しかも俺に準備しろと。当たり前だろ。それだけじゃないか。辰巳さんの指示。皆さんにはこれから姫を助けに行くその結構応援していただきたいのです。全くの理解も及ばないが、ただそこらせんのことだ。作戦上。どうした？誘拐を恐れている。お姉さん、今日は外食でもいい？